なるほど。いいね。いい質感ですね。こんにちは、コピです。さて、今日はね、ZV-1 の動画を撮りたいと思っています。と言っても今日は多分開封となんか買った理由のところだけの説明になると思うんですけど、まあ一応1週間ぐらいね、使ってみてレビューを別途上げようと思っていますが、っていうかね、α7-3 の動画を先に上げるとか言ってたんですけど、ZV-1 の方が先に来てしまったので、そちらをやります。ほい。さて、これを開けていきましょうか。はい、じゃーん。今回も、マップカメラさんで買いました。ね、だいたいね、レンズとか中古にしても新品にしてもマップカメラで買ってることが多いかな、最近は。で、そっか、シューティンググリップキットだから、シューティンググリップがもう別でちゃんとここに入っていて、そしてバッテリーが標準のやつが、RX100 と同じようなパッケージですよね、サイズ的には。なるほど。はい、ZV-1。このてっぺんにつけるモフモフが今回標準でついていると。じゃじゃーん。ということで、今回。よし。ああ、なるほど。なるほどですね。プラスチッキーですね、ちょっとね。RX100 を僕持ってたんで、わかるんですけど、ちょっとプラスチック感はありますね。で、ただ、まあ皆さんレビューされてましたけど、ここのグリップがあるのは結構いいんじゃないかなと。で、ここにね、そのモフモフをつけると、風防にもなると。なるほど。いいね。いい質感ですね。で、ここに外部マイク端子。これが噂の USB マイクロですね。あと、HDMI ですね。USB A to マイクロですね。いらないから入れていくと。で、あとバッテリーぐらいかな。バッテリーが2個、シューティンググリップキットだと2個手に入るってことですね。これはいいですよね。バッテリーの持ちがね、やっぱ悪いらしいんですよ。これさ、開けにくくない？このパッケージ。このパッケージ開けにくくて僕はあんま好きじゃないんですけど。はい、そしてシューティンググリップですね。これも開けていきましょう。これいいよね。これがあると結構使いやすいかもしれない。あ、まあまあ重いんですね。まあまあずっしりするな。これ電池で動くんですね。あ、そっか、Bluetooth だからか。ああ、なるほど。開けると、ボタン電池1個入れる場所があります。閉めますと。はい。これは何用のポーチなの？グリップ用のポーチか。グリップ用のポーチは正直いらないかな。なんか良さそうだけどな。F 値が1.8までいくんですよね。ここにね、このモフモフをこうマウントできるっていう。こうやって風防が標準装備できます。いいっすね。このね、三脚穴につけられるグリップってことですね。ここにあれですね、なんかロックがついてるんですね。これロックして、この一応角度が何段階かで止まるって感じなの？フリー位置で止まるの？まあ一応ある程度フリーで止まるのか。なんでね、これを買ったのかって話なんですけど、実はこれね、RX100 の Mark7 って前持ってたんですよ。持ってたけど売っちゃってて、で、それの理由っていうのが、そう、F 値が、2.8までしか確かいかなかったと思います。なので、割と暗い環境で撮ることが多かった、そのフレンチブルドッグの撮影では、ちょっと不十分な実力だったなっていうのが一つと、まあ、もう一つは、写真も撮りたいってなると、ちょっと背景ボケが少ないっていうね。まあ、あんまり写真には正直期待してないんですけど、まあ、ちょっと写真撮りたいっていう時にも使えたら嬉しいなっていうのが一つ。で、もう一つは、ズームイーキーでね、RX100 Mark7 だと確か200ミリまで
あったと思うんですけど、いらないなっていう話ですね。まあ、そこまで使うことはほぼないので、まあ、それよりは2470なんですよ。で、標準ズームレンズと同じズーム域なので、すごく使いやすいと思うんですね。で、こうやってね、自撮りすると自分を撮った時にちょっとドアップすぎるっていう噂なんですけど、僕はあまりこういう撮り方をするために買ったわけじゃなくて、自分の飼ってるそのフレンチブルドッグを日常的に撮る Vlog 用として使おうと思ってます。で、やっぱりソニーの機材の方がオートフォーカスが秀逸っていうのと、まあ、コンデジでね、こういう高級コンデジで撮れたら、まあ、パッとすぐ撮れるんで嬉しいかなと思ったっていうのが一つです。あと、このシューティンググリップですね。ちょっとね、持った感じ若干重いので、運用的にどうなんだろうなって。あと、かさばりますよね。ここをワンタッチで外せたらいいんだけど、どうしても三脚ネジになっちゃってるんで、ワンタッチでピッて分離できて両方突っ込めたらすごいバックとかにね楽なんですけど、ワンタッチで外せないのがちょっと難点かなと。で、このグリップ何がいいかっていうと、だいたい犬の散歩してる時ってこうやって逆さで撮るんですよね。犬のこう顔のところをね撮りたかったりするんで、だからグリップ、持ち手がこれぐらいあるとやっぱりこうやって下に向けて撮るときに楽だっていうのはありますと。ということで、これを使ってねレビューをしていきたいと思います。またね、フレンチブルドッグの撮影のところがね、日々の撮影が楽しくなるんじゃないかなと、楽になるんじゃないかなと思ってるんで、ちょっと期待してるんですけどね。もしね、この動画が良かったら、ね、ぜひ高評価ボタンと、チャンネル登録をお願いします。そしてこの、Vlog カムで撮影した映像はフレンチブルドッグのおかかのチャンネルでね出していく映像がほとんどこれで撮ったものになっていくと思うので、よかったらそちらも登録していただいて、動画のクオリティとかね確認いただければと思います。あとインスタもやってるんですけど、インスタでもねちょっとこれで撮った写真なんかも、もし機会があれば上げていきたいと思います。あんまり写真機として使うつもりはないんですけど、 F 値が 1.8 で結構ボケるかなと思ってるんで、それを利用してね、写真も撮っていこうかなと思っていますので、よろしくお願いします。では今日はこの辺で、ご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。Thank you.